20日目ってのはね、藤枝の20日目。ああ、20日目は聞いてる、うん、聞いたことあります。飲んでないと忘れちゃうね。そうですね。もう最近、お酒もビールも飲まない。お。うち帰るといつも何飲む？ビール飲まない。ビール飲まない、飲まない。なんで？飲まないですね。ビールとかお酒は本当飲み会とかそういう時しか飲まない。飲まない。はい、うち帰って水飲むんだっけ？水と、水、うん、水も飲まない。お茶。お茶？お茶。ああ。俺最近ね、うちの奥さんが炭酸のお水飲むもんで、うん、ついでに飲んでみたら、うん、美味しかった。なんかビールだとお酒入ってんじゃん、うんうん、炭酸だと水じゃん、うんうん、だから喉をピリピリっとこう気持ちよくさせるには、ああ刺激、炭酸安くていいかもしれない、うんうん、それなんか混ぜるんですか炭酸は。いや、うちの子供はね、カルピスに炭酸水入れて自分で調合して飲んでるよ。カルピスソーダ、カルピスソーダ。薄茶と薄茶あられって知ってる？抹茶のやつ。この間あの石松園さんにもらった薄茶あられっていうのがあって、復刻版 薄茶あられっていうのがあって、抹茶とあられといろいろのいろんなのを調合して作るらしいんだけど、これが一番ベストの調合比率だっていうのをね、作ったのがあるだよ。それうまい、うまい。それ炭酸に割って飲んだらうまかった。それオリジナル。炭酸で割るなよってうちの人は言ってたんだけど、まあ、それはそれなりにうめえかなって感じ。そうですね、お茶を炭酸水で割るって言うと、そうそう飲む人いないよね。ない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 。薄茶と薄茶あられを炭酸水で割る、うんうん、通な飲み方、新しいな。ああ、だけどあれですよね、うん、あのお茶のコーラが静岡にはあるんで。あ、お茶コーラあるの？お茶のコーラ、うん、なんかいいねそれもね、うんうん、今度薄茶あられにコーラ入れて飲むか。どんなになるんだろう。うん、わさびのソーダもあったりするでしょ。うん、何でもありですね。あ、俺あんまり好きじゃないけどね、そういうのね、うん、そういうの好きじゃないって言いながらも薄茶あられを飲んでる。飲んでるっすね。まあそういう人もいるっちゃいるだけどね。うん、まあ新しい味をね試してみたいと、うんうんうん、そうオリジナルのあれが焼津には多いですね、うん、だから炭酸水は何でも合うと思うよ、うん、例えば味噌汁に炭酸水入れるとか。味噌汁に日本の味に炭酸水とか、日本酒に炭酸水入れるとかさ、ハイボールみたいな。ああ、ウィーとかありかもしれない。ありか。ありかな。ありかな。まあお酒な好きな人はさ、うん、お酒を飲むでしょ。ああ。うん。例えばコーヒーに炭酸水入れるとか。うわ、あんまり想像。今日やってみようかな。いいよ。デビューお願いします。アイスコーヒー、うちの奥さんコーヒー好きだから、アイスコーヒーなんかあったような気がしたから。うん、炭酸割りのコーヒー、アイスコーヒー。はい。ありかもしれない。ぜひ動画で作って、うん、レビューをしてください。これうめえぞっていうのは。ね、ネーミングをさ、焼津初、炭酸コーヒー。コーヒー。なんかありそうなな。まあコーヒーでもあのその後砂糖とかみね、クリープ？炭酸水ね、お砂糖入ってないんだよ。うん、ソーダじゃない。ソーダじゃない。うん、サイダーじゃない、うん。サイダーっていうのはお砂糖入ってるでしょ。うん、炭酸水はね全くお砂糖入ってない、うん。だから水と二酸化炭素だ。そうそうですね、うん。だから安いよ。お砂糖が入ってると風やサイダー。カズヤサイダーじゃない、三ツ矢サイダー。三ツ矢サイダー。なんでそこでカズヤサイダー。カズヤサイダーってそんなのあったの？いやいや、三ツ矢サイダー。今作ったんだね。いや、ちょっとボケてみた。正直だ。いや、本当にすいませんね。すいません。うん、あんまりツッコミを入れられなくて。すいません。アキラのタロットカフェ。カフェ。でしたね。アキラさんしかいないからもうスルーしちゃってもいいんだよね。はい、でも横からさ、うん、あの変なおじさんがさ、ちゃちゃ入れてたじゃん。 いっぱい入れてましたね。ね、エコさんとずっと話してたからね、うんうん、まあ、あれはあれでいいのかもしれない。天の声みたいな、まあ、地獄の声とも言う。地獄の声。じゃあ次次次は、ユッピー。ユッピーユッピーのバルーンでユッピーハッピー。はい、うん、声でかいね、あの晩。ねえ、これ大きいですね。うん、そう、音響の調整が大変。あ、男の人は声小さいでしょ、大体ね、うんうん、まあいいけど、うん、ゲストどなたでしたっけ。毎度おなじみの湯原さん。湯原さんが次から次へと連れてきて、はい、湯原さんもしかして準レギュラーになっちゃった。なってますね。なってますね、明らかにね。もう
ほぼ全ての番組に出たんじゃないんですか。出たね、は